クラスメートであった山内さくらの葬儀は雨の日に執り行われた。だから君と遊ぶのが楽しいの。ねえ、死なないよね。死ぬよ、私も君も。そうじゃなくて、膵臓がやられてってことだったらそれもまあ死ぬ。そうじゃなくて、それでも大病を抱えた君を心配してるんだよ。私に生きてほしい。とても。私こんなに思われて幸せだなって。僕が彼女に送った最後のメール。死ぬ時はちゃんと言うから。関係者によりますと、事件に巻き込まれた市内の学校に通う高校生山内さくらさん17歳が刃物で胸部を刺された状態で発見されたと。